日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。こちらピザハットのグラタンを5品食べたいと思います。んー、でもどれがどれかわかんないですよね。多分これはミラノ風ミートソースグラタンで、こちらエビグラタンなんですけど、エビグラタンが2種類あって、それがどちらなのか自分には正直見た目ではわからない。この方よりほらブロッコリーが乗ってるやつもありますね。一方がオマールソースね、もう一方がプリプリエビグ、なんだろう、あとクリーミーチーズはおそらくこれで、あと一つだけ香りからするとこれがプルコギグラタンです。なんかピザはわかりますけど、プルコギのグラタンって初めて聞いたような気がします。では、グラタンは冷めると美味しくないので、早速こちらおそらくシンプルなチーズ味からいただきたいと思います。おー、見てください、中はシンプルなホワイトソースとマカロニ。ではチャンネル登録よろしくお願いします。そうですね、ピザと比べるとグラタンはソースがダイレクトに来るので、よりその味を感じることが違いますね。もちろんピザもピザソースやチーズの味はあるんですけど、グラタンはよりそれよりソースやピザの味がダイレクトに舌に来るので、その点で違いがより鮮明すると思います。よりとかばっかり言ってるな。今回も最初チーズまろやかだなと思ったら、次はエビのプリプリした食感がしっかり口の中で弾けましたし、プルコギはちょっとどぎついかな。こちら2つ目のエビも美味しいんですけど、ブロッコリーどうなんだろうこれ。でラストはトマトが入るとまた違うというのもしっかりわかります。だけどピザソースともまた違うんですね。もっといろんな味で食べたい。ごちそうさまでした。最初に食べたクリーミーチーズグラタンはかなりチーズの味が強くてまろやかなコクのある味が口の中にふわっと広がってきたので、あなたがチーズ好きなのであればぜひ食べていただきたいですね。続いてのなんだろうな、どちらだろう、プリプリエビかオマールソースかどちらかわからないですが、のエビも先ほどのチーズほどではないんですけど、結構チーズが強めで、エビの食感がそのちょうどいいバランスで歯ごたえを加えてくれました。その次プルコギグラタン、こちらは結構お肉の脂が強かったですね。いや結構ばかり、かなりお肉の脂が強めで、最初ガツンときたんですけど、だんだん尻すぼみになっている印象がありますね。お肉の量が少なめなのがある理由だとは思うのですが、もう少し多かった方がいいかもしれません。その次に食べたもう一つのエビグラタンなんですけど、こちらもホワイトソースとエビはまろやかですごく美味しいです。ただ上に乗っていたブロッコリーがほとんど生に近い状態で、なんかブロッコリーの味が強すぎてエビやホワイトソースを消してしまうのが残念でした。初めから中に混ぜた方が良かったかもしれません。で最後に食べたミラノ風ミートソースグラタンはトマトの酸味がかなり強めで、ただのグラタンともどうやって他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか？チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。